あー、お腹すいたな。なんか焼きマシュマロ食べたくなってきた。あ、確かにね。最近食べてないしね、焼きマシュマロ。俺も食べたくなってきた。でもさ、火とかないからどうやる？あー、そうだよな。あ、それがあったか。俺の考えたやつと同じかな。そうじゃね？じゃあ一緒に言おうか。せーの、ドライヤー。おお。じゃあドライヤーでやろう。マシュマロなくね？あ、買ってくるよ。あ、お願い。おお。買ってきてくれた。ありがとう。マシュマロけどドライヤーの日。あ、ドライヤーもないの？じゃあ俺買ってくるわ。よし。行ってきます。お疲れ。買ってきたんですよ。このドライヤーでこれを焼きましょうかにしちゃいたいと。でやっぱりね、わーってなるじゃん。それでこうやってやったら焼いてくれるんじゃないの？じゃあそれではよーいスタート。じゃあやっていこうか。じゃあやっていきましょう。マシュマロドライヤーやりますね。普通に食べていい？あ、いいよいいよ。本当に最初に食べる。こんなにだったんだ。焼いたらもっと美味しいね。うん、絶対美味しい。よし、いきますよ。浮くんじゃない？お、ちょっと待ってよ。おお。おお。でも、あったかくなってきた。熱っ。熱っ。飛び取るよ。いい感じに熱くなった。いけるんじゃない？食べる？あ、いこういこう。じゃあここから食べる。いいよ。3、2、1。あ、見て。ほら。これ、溶けてる。絶対美味しい。いただきます。うん。まだ足りん。まだ。おしばいぞ。おお。おお。熱っ。じゃあ食べるね。絶対美味しい。どう？うまい。うまい。これできたよ。いっぱい入れてください。これ取り出してね。出してもいい？ああ！何？今見えんかった？見えんかった。今見たよね。何が起こった？ピカ！マジで？やばいやばいやばい。やばっ。いいんじゃない？まあいいよね。美味しかったし、できたということで。じゃあ、この辺でフィニッシュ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 っとさせていただきます。チャンネル登録、高評価ボタン、Twitter のフォロー、次のコメントお願いします。固まっちゃった。ああ。